衆議院議員選挙が今日公示されました。県内3選挙区の構図や選挙戦のポイントを田辺記者とお伝えします。さて、今回の衆院選はどんな特徴や争点がありますか？はい、今回の主な争点になるのは自民党派閥の裏金事件に伴う政治と金の問題です。非公認などの処分で問題の幕引きが図れたのか、そして政治改革をどの政党、どの候補に任せるかが問われます。はい、また OBS の公示前のアンケートで最も関心が高かったのが物価高経済対策でした。生活に直結する政策は有権者にとっても注目されることになりそうです。それでは県内3つの選挙区ごとの構図です。まずは無所属の前職と新人3人が立候補した大分1区です。大分1区に立候補したのは届け出順に江藤博明さん、自民新、野中伸介さん、賛成新、山下海さん、共産新、木良修司さん、無所属前の4人です。我々の世代が国政に入っていって新しい自民党、新しい政治にしっかりと変わるように力を尽くしてまいります。元県議会議員で自民党新人の江藤博明さんは友好団体や支援企業などおよそ650人を前に第一声を上げました。推薦を受ける公明党との友好関係もアピールし、古い自民党からの改革などを訴えます。今一番必要なのは政治に対する信頼回復、そのために政治改革をしっかりと進めていく必要があるというように思っています。情熱と熱意をですね、有権者の皆様方に伝わるように一生懸命駆け抜けていきたいと思います。子どもたちにですね、いい日本を残していきたいという思いを持って政治を変えていかなければ、子どもたちの未来は絶対に変わりません。参政党県連会長で新人の野中伸介さんはおよそ30人の支援者とともに大分市で出陣式を行いました。子どもたちの未来のために政治を変えたいと訴え、減税を重点政策と位置づけています。若い方にとってはですね、減税をすることによってですね、子どもを産みやすくなるような、もしくは結婚しやすくなるような環境を作る、これがですね、少子化対策の一番のポイントだと思ってます。気を引き締めてですね、この12日間戦っていきたいなと思ってます。行ってまいります。ありがとうございます。腐敗政治を一掃する、お金にきれいな政治家であってこそ国民の暮らしを守ることができるのではないでしょうか。県内で国政選挙10回目の挑戦となる共産党新人の山下海さんの出陣式にはおよそ70人が参加しました。自民党の裏金や旧統一教会の問題を批判し、党勢拡大に向けた比例票の上積みを目指します。私たちとしてはもう今の自民党政治を大元から変えると、その上でやっぱ暮らし福祉を本当にこう充実して、家計を温めて本当にこう元気が出る、安心できる暮らしを取り戻したい、そういう選挙にしたいと思います。ご視聴の皆さん、ご清聴ありがとうございました。政治と金に対する対立軸として皆さんの力を借りながら、草の根で今回も必ず勝利したいと。7選を目指す無所属で前職の木良修司さんの出陣式には、推薦を受ける連合大分や後援会の支持者らおよそ150人が出席。自民党政治にノーを突きつける選挙と位置づけ、生活者目線の政治の実現を訴えます。自民党政治にノーを突きつける、生活者主権の国づくり、そして将来世代優先の政治、そして国民一人一人の幸せ感を追求する政治、これを訴えていきます。ありがとうございます。行ってまいります。